はい、こんにちは。フィッシュ中山です。小声でやってます。ですね、ちょっと流れから言うと、なんだろう。昨日のね、夕方ね、4時からね、今現在14時ですね。ずっと起きてます。はい。仕事が夜勤で、朝方帰ってきて、で、寝ずに、そのまま、宇野港の玉の湯キャンプ場に来たというところですね。はい。今日は平日です。なので、3500円でキャンプできます。はい。あんまり数字は見せない方がいいのかな。まあいいか。で、今日は風はやっぱ海だから強いけどって感じですね。うん。でも平日だから多分変な人はいないだろうな。ソロキャンプ限定、平日限定みたいなやつで3500円。うん。で、この前がそこでやってましたね。なんかこう見るとあそこだけ砂場だから外れだったんだろうね。うん。はい。というとこです。はい。で、ですね、とりあえずキャンプ来たら普通はタープとかテントから先に立てるもんだけど、もう疲れて癒されたいので、向こうの温泉から始めたいと思います。で、これをかけておはい、時刻はそろそろ6時、夕方6時になろうというところですね。多分4時間くらいいました。温泉に。だいぶエンジョイしてましたね。うん。まあ、それは別途編集して入れるつもりです。あとはショート動画かな。できるところは。まあ、こっからテント立てたりなんなりします。はい。
あ、焼ける焼ける。もっとつけていい。味気ねえ魚だなこいつ。
やいや。すごいうるさいんだよな。今が夜の1時45分ですね。なんでこんな音出してんだろう。ちょっと見てみるか。多分キャンプ場というか近隣住民に迷惑なんじゃねえのこれ。法律そこまで詳しくないから分かんないけど、明らかに船のエンジンはダメだと思うんだけどな。今船が3隻いて、1隻2隻は静かですけど、3隻目がなんかすごいエンジンうるさいですね。ちょっとこの音はさすがに寝れないから撤収しよっかな。夜中だけど帰れるし。